どうも、おつか歴史、歴史くんでございます。11月9日、今日の歴史3分講座。明治の改暦、新政府が急ぎまくった意外な理由とは。本日11月9日は改暦の布告が出された日でございます。まあ、改暦つまりこれ暦を変えたわけなんですけども、まあ、いわゆる旧暦と言われるものから新暦に変わってますね。でこの新暦というのはグレゴリオ暦というふうに呼ばれてますけども、今使われている暦がこれですね。で旧暦というのは江戸時代に使われていた暦で、ちょこちょこね修正が加えられてるんですけども、最後に使われてたのは天保年間の時に出された、まあ、江戸後期ですね、その頃に出された暦なので天保暦なんていう風に呼ばれてますね。だからまあ歴史の出来事を勉強すると旧暦と新暦が表記されてて結構ごちゃごちゃになるんですけども、でまあこの今日の歴史というのはまさに何月何日に何が起きたかというのをご紹介してますけども、まあ基本的には当時の暦で歴史を紹介しております。でこれ旧暦新暦何が違うのかというと、暦を作る上でベースとしているものが違うんですよ。これ旧暦はね月なんですよ。で新暦の方は太陽なんですね。で月の方は満ち欠けを基準にして暦を作るんですけども、それが太陰暦というふうに呼ばれまして、1ヶ月がだいたい29日ぐらいになって、1年がですねだいたい354日になるんですよ。となると当然暦と季節がずれてきてしまいますよね。これは非常にややこしいので、じゃあ暦と季節をうまく合わせましょうということで、約3年に1回ですねうるう月というのがあるんですね。だからうるう年ではないんですね。今4年に1回1日だけ2月29日がありますけども、昔は約3年に1回うるう月というので、本来の月の後にうるう何月というのがね足されてるんですね。でこれでまあ太陽を中心とした季節の方にも合わせたということで、太陰太陽暦という風に呼ばれますね。これが旧暦のことです。まあこの段階でお腹いっぱいになりそうですが、でこの旧暦ではなくて新暦に改めましょうということで、明治政府の太政官から布告されたのがこの改暦の布告ということですね。でまあその内容なんですけども、まずなんで暦を変えるのかっていう理由が数行ありまして、その後ですね箇条書きで5つですね、5箇条のルールが書かれてますね。でまあ最初に書かれている改暦の理由としては、まあ、旧暦よりも新暦の方が正確だと。まあ、旧暦は少しこう季節とずれてしまったりとか、いろいろ天文学の計算もずれてしまうことがあると。でその後5箇条はですね、どういったことが書かれているかというと、まあ、1つ目は太陰暦を廃してやめて太陽暦にすると。なので来たる12月3日をもって明治6年1月1日と定めると言ってるんですね。これ出されたのが明治5年11月9日ですので、もう来月ですよ。もう1ヶ月もないですね。急に12月から来年になりますというお知らせだったんですね。でその後新しい暦の出版物、まあカレンダーみたいな感じですかね、それができたら頒布すると、配ると言ってますね。で2つ目がですね、まあこれは現代人にとって当然のことですが、1年は365日12月に分かれると。で4年に1回1日うるうを置くと言ってますね。まあつまりうるう年のことですね。で3つ目がですね、今まで時刻は12個に分かれてたと。だから1刻が今の2時間ということで計算してましたけども、そうじゃなくて時計を見るときはこれからは24時と24分割で考えてくださいと。だから根の刻からスタートして馬の刻までが、これを12個に分けて午前何時と称してくださいと。で馬の刻から根の刻がこれまた12個に分けて午後何時と称してくださいと言ってますね。これが3つ目です。で4つ目がですね、時の鐘時鐘を鳴らすときは1月1日よりはその時間に改めて鐘をついてくださいと。だ24時間制ということですね。でさらにこれまで時刻をその根の刻とか十二支の動物で何時と称していたけども、今後は数字の1時2時3時で表現してくださいと。で最後5つ目は諸祭典とあるので、いろんな祭典儀式とかお祭りとかは旧暦で行ってた日時ではなくて新暦に合わせて行ってくださいというふうに言ってますね。でその後はですね、太陽暦に直すと何月が何日まであるっていうのが説明で一覧で書かれてまして、でそれぞれの月の1日が旧暦に合わせると何月何日になるのかっていうのが書かれてますね。でさらにその最後には時刻表というのがあって、先ほどの根の刻とかが新暦だと何時に当たるのかというのも一覧で書かれてますね。ただねこれが出されたところで、来月から暦が変わって、しかも12月3日から1月1日ですよと言われてしまうわけですから、当然世の中これ大混乱になるわけですね。で大体ですね、来年の暦カレンダーというのは10月に発売されることが、まあ、江戸時代の頃から常識だったんですけども、だからこの翌年の
明治6年の旧暦のカレンダーというのはもう販売されちゃってるんですよ。だからそれももう紙くずになっちゃうから当然大混乱だし、で最初は明治政府はもう11月は旧暦だと29までなんですけど、11月31日まで増やして11月で終わりにして、12月からはもう丸々明治6年の1月に入りましょうとかって言って、それでいろいろ反発があって、一応12月は2日間だけ設けるとか、本当に超ドタバタだったみたいですね。で案の定ですね、この翌年旧暦と新暦でトラブルが起きまして、まあ、旧備中の国岡山県の方ではですね、花嫁さんが9月何日にある男性のもとに嫁ぐんだと、その約束の日に嫁入りをしようとしたわけですね。でまあ嫁入り行列なんていうのができますけども、だいたい夕方から夜中になっていくんですね。でその夫の家に着いたらすんごい静かで誰も出迎えてくれないんですよ。で中からはいびき声も聞こえてくるわけですよ。あれおかしいなと思って、恐る恐る戸を叩いてみると、なんだよとか言いながらタラタラと人が出てきまして、まあその様子に驚くわけですよね。でただ追い返すのも失礼ですからというので、慌てて支度をして急遽結婚式を取り行ったという話も残されてますね。でなんでこんなことが起きたかというと、新婦の方は新暦の方だと思って嫁入りしたのに、夫の方はなんと旧暦の9月何日だと思ってて、だからまだこの後ですね、2ヶ月ぐらい後だと思って生活してたので、普通に寝ていびきをかいてたというお話ですね。でなぜこれほどまでに明治政府は慌てて暦を変えたかというと、これはですね、明治新政府の厳しい懐事情があったらしいんですね。でこの暦を変えた明治新政府は留守政府と言われている明治政府ですね、まあ、どういうことかというと、岩倉使節団で岩倉智美とか木戸孝允、伊藤博文、大久保利通とかは海外に視察に行ってるんですね。なので残された西郷隆盛とか江藤新平とか大隈重信とかがですね、政府の中心人物となって改革を行ってたんですけども、でまあ少し青天をつけても描かれてましたけども、明治政府お金がないんですね。予算が全然なくて、財政的にとても厳しい状況だったんですね。なのでなるべく給料をカットしたいですよね。ただリストラすると当然反発もありますし、大きな反乱につながりかねないということで、そこでこの改暦をうまく使ったんですね。まあ、これ中心人物は大隈重信さんなんですけども、明治政府の給料システムっていうのがですね、明治4年から月給に変わったんですよ。それまでは江戸時代っていうのは基本的に年俸制というか、1年の終わりに払ったりとか、あとは借金を返したりとかっていうので生産してたんですけども、まあ、西洋風にいろいろアレンジをしてますので、月給制になると、まあ、1ヶ月ごとに当然お金を払うわけですよね。で、ここで問題となるのが、旧暦の明治6年なんですね。なんと、旧暦明治6年は、ウルー月の年なんですね。となると、1年13ヶ月あるんですよ。となると、当たり前ですが、1ヶ月分多く支払わなきゃいけないと。そうすると明治政府大変ですので、これが改暦のチャンスだということで、暦を変えるんですね。で、さらにですね、12月から来年の明治6年に変われば、なんと、あら不思議、明治5年の12月分も給料払わなくていいんですよ。つまり2ヶ月分の給与カットが実現できるということで、明治政府はめちゃめちゃ急いでドタバタの中、旧暦から新暦へと変えたと。でそのお知らせが出たのがこの11月9日だったそうなんですね。あんでちなみにですね、この改暦の時に当然混乱が生まれて、明治政府からもちゃんと説明がないということで、新しい暦はこんな感じだよ、いい感じですよというので、新暦の解説本を出して大ヒットしたのが福沢諭吉さんなんですね。改暦弁というやつですね。たちまち10万部20万部ぐらいドカッと売れたそうで、大ベストセラーとなったそうです。以上、11月9日今日の歴史3分講座でした。今日も一日頑張れ歴史。